皆さんこんにちは、 DK です。私は今愛媛県今治市にいます。潮の流れがすごいですね。これとてもシュノーケリングとかそんなんできる状況じゃないですよね。一気に流されます。こっち側が造船所かな。今治といえば造船所ですよね。私の好きな風景です。そしてこっちが来島になるのかな。来島海峡っていうのがこれのことなのかな。いや、それにしても流れがすごいですね。ちょっと階段があるので降りてみたいと思います。苔だ。うわ、こけました。行って、ああ、投げなしだ。滑ってこけました。行った。ちょっと手洗おう。ああ、気持ちいい。水が気持ちいいですね。痛い、苔だ。すごい迫力ですね。うわ、これ岩場は牡蠣がびっしりくっついてる、くっついてますね。これ苔たらこれ終わりだな。これさっき苔ましたけど、まるで川の流れのようですね。急流のような流れです。前方にタイドプールがあります。よいしょ。なんかいるかな、生物は。ちっちゃいなんかの稚魚がいるようですね。で、目の前はこれです。やっぱ流れがあるからちょっと水が綺麗な感じですね。ちょうど前方のこの一番流れがこう激しそうなところ、綺麗ですね。透明度があります。でもちょっと怖いですね。こちらの方にもタイドプールがあります。こっちはなんか比較的安全な感じですね。安全な感じだけど、これなんだろう。あ、綺麗なビーチグラスですね。まだ綺麗じゃないか。こっちは特に何もいませんかね。あ、気持ちいい。あ、足が相当気持ちいいですね。とにかくですね、今まだ早朝なんですけど、日光がもうめちゃくちゃきついというか、車の中にこう太陽の光が差し込んできますね。暑いですね。クーラーガンガンつけてますけど、ここでさっきこけました。
なんか苔がたくさんついてて危ないっすね。ここでこけました。すごいですね、迫力が。この後ろの海峡の迫力がすごいです。造船所もすごいですね。先ほどのタイドプールなんですけど、何にも生物がいないと思ったんですけど、目の前にカワハギかな、カワハギのちっちゃいやつかな。あ、ヒラメだ。あ、ヒラメじゃないか、なんだろう。なんか生物がいますよね。これスマホで映ってるかな。結構近づいてきますね。カワハギですかね。カワハギをゲットしました。船です。いや、いやはや大迫力ですね。すごすぎ。気になる、海の中もチェックします。まあさすがに造船所なので濁ってますね。